ねえ、知ってた？くしゃみのスピードって実は時速160キロあるらしい。これ新幹線とほぼ同じ速さだから、手で押さえるだけだと全然止められないんだって。ウイルスとか飛沫が思った以上に遠くまで飛ぶ理由はこれ。くしゃみするときは手じゃなくて腕や肘でガードするのが正解らしいよ。次くしゃみ出そうになったらちょっと意識してみて。知らなかったらコメントして。